バースの加入はメンバーのみんなで相談してきましたが、それはそうだね。僕が有名な候補は何人ぐらいいたんですか。あんまり言えないですけど、複数いましたね。バースさん6人目として練習にどれぐらい参加しますか。基本的に5人での練習になると思うけど、公式にも書いてあると思うけど、基本的にバックアップのメンバーとして機能するようにするから、なんか本当に非常事態で誰か出れないってなった場合の旅行演習みたいなのは、それなりにやっとく必要があるから。6人目をバースさんにした決め手は何ですか。神話性。打ち解けましたか。打ち解ける必要がある人間を、まず6人目で入れようとは、うちは思ってなかったから。という面では別にもうすでに。バースさん最大の強み、まあ単純にコミュ力が、コミュニケーション能力高いのと、あとはまあ、いろいろなロールやってきたから、まあオールラウンダーっていうのは一番大きいんじゃないかなと思うかな。まあデュエとか特殊なロールをやることは多分難しいかもしれないけど、それ以外だったらなんかそれなりにこなせるっていうのは、俺たちが求めてたところにすごい合ってる。トライアウトはしてないね。ゼロから作るチームで6人目を、なんかちゃんとしたそのプレイヤー抱えるっていうのはあり得るかもしれないけど、一般的な、どの層なんだろう。まあ、バロを見てる層。バロプレイしながら競技シーン見てる層で、よく言うその6人目、フルでサブ含めての運用だったりとか、競わせるための6人体制みたいなのは、基本的にね、ありえないと思うな。ゼロから繰り上げるタイプのチーム。例えば今の DNG とか、まあ、Gen G とかもそうなのかな。まあ、EU、NA は割かしあるかもしれないけど、大体のチームが5人で活動することを想定した上で、じゃあ6人目はこの人だよねっていう風に選んでるから、なんかそのチーム内での分担はあれど、マップごとに出場したりとか、何かのタイミングでこう入れ替わったりっていうのはまずありえないと思う。来年のリー、ブラジルも韓国も。長期的な互い戦略読ませないで出場選手を変えることは有効で、思わないかな。戦略を読ませないことが可能になるとも思わない。そのロスターを変えることで。一般的なフィジカルスポーツと違って出場人数が少ないから、なんかそもそもとして、ロスターを変更するっていうことにメリットがそこまでないと思うね。5人とか6人でやるゲーム。6名覚えることや指揮量も含めて、かなり負担大きなりそう。そうはならないと思う。いつでも出れるようにしとく必要はあるけど、なんか出れなくなった時に出れる状態まで持ってくのは、その本人はあるけど、コーチングスタッフがどれだけじゃあ、これとこれとこれをやっといてみたいな、なんかその辺を揃えられるかも大事だし、なんか特別、絶対これを覚えて、これがこれしないといけないみたいな風にはならないかな。そこまでは激しくないと。韓国行く前にバースさん含めてブーキャンやる予定はありますか？どうだろう。今のところはないね。っていうか、韓国行く前にブラジルやね。ブラジル行くのってみんなそんなに知らない？もしかして。キックオフか、キックオフか。新人メンバーに対しての感想。全然なんか強いんじゃないかなと思うけどね。ただまあ、レイツさんがいるからレイツさんの色はすごい出そう。競わせる。まあ、なんか、低だろうね。基本的に。チーム内で競わせてっていうのは、まあ、まず、こういう体だとは思う。DX も使わ、オクシナインを起用しないとは思うな、俺。する意味があるかと言われたら、俺が DX の立場だったら、起用しないと思う。わりかし、バズと似てはいるんだよな、スタイルが。バースさんいつ後からスクリーム参加していたんですか？参加してないです。エースさんじゃなくてバースさん先行した理由。なんかね、この話は、難しいんだよね。てか、その、大前提、いや、5人で最低限これからもプレイしていくつもりで、でその上で試合に出れることがまずない。基本的には。6人体制でやる予定はないから。ってなった時に、要はその6人目っていうのは、バースの立場で言うと、韓国移住についていって、で、ほぼ試合出場見込みがない。で、基本的に裏方を、するでなんかあった時にバックアップとして機能したかなきゃいけない。それに、パフォーマンスの維持。それが、まあ1年。まあほぼ1年続く。それが選手をしたいプレイヤーにとってどれだけメリットがあるのかって言われたら、俺的にはほぼない。まああるかもしれないけど、サブ戦車は確かに大事
だとは思う。実際その自分たちが納得した、じゃあ6人目僕らが誰かしら休まなきゃいけない状態になって、その場合じゃあ6人目でこの人ならいいかもっていう人間を置いとけるのは、多分チーム全体としてはすごい安心が得られるし、実際そうなった場合もすぐ取り掛かれるから、やりたくないチームあんまりないかな。でも国内で言えば E1 強そう、わかんない。バランスはね、まあちょっと筋肉でナークンとかすんのかなと思うけど、あれ多分6人目だから5人目のロスターがちゃんと誰なのかってのが気になるかな。エンジーバランス良さそう。なんかすごい TNL って感じするわ。なんちゃいチームと注目してるチームどこですか？グローバル e スポーツ。パティパン復帰。まあ、いいんじゃないですかね。パティパン復帰したけど、スキャリーが消えたから、プラマイゼロかなとは思うわ。ジャリーグになったことで質にいい相手が取れなかったりしませんか？そうだね。練習しづらくなったと思うな。EU とか NA は、まあ、ギリいいのかなと思うけどね。アジアはね、マジで練習しづらくなったかな。ヨーロッパがね、最強になるんじゃないかなと俺思うよ。EU はね、すごい層が厚くて、練習の質的に、自力で強くなれる必要があるかなとは思ってる。来年は。